何をびっくりしてるんですか、そんなに。だってこれはちょっとやりすぎじゃない。おはよう。おはよう。うちのやつ食べちゃったの？もやきさん。うちのやつ？うちのやつ。え？どっか名前書いてあったっけ？書いてないけど。うちが食べようと思ってたやつじゃん。知らない。おかしい風にあったから食っちゃおうと思って。どうしたの？楽しみにしてたのに。食べる？ねえ、何その指にのせ。いや、くっついたの。食べる？いらない、まずそうに見える、そうやってやられると。いいよ。しょうがないよね。だって名前書いてねえから。一枚ずつ全部で名前書くの。え、基本的に俺ちっちゃい時そうだったよ。だって兄弟に食べられちゃう。自分のものは自分のもの、ゼリーから何から全部私自身の名前を書いて、その他の、ね、人が食べれないようにしてたわけです。買ってきて。え？買ってきて。食べちゃったんだから。なんで俺が買いに行かなきゃいけないの？買ってきてよ。無理だね。なんで？え？だってうちが買ってきたやつだもん。まあそこまで言うんだったらいいですよ。今日中に買ってきてくれるんですね。今日中ってまた日にちまで指定してんだよ。だって今日食べたかったんだもん。今日でも俺仕事なの、忙しいのよ、時間が。うちのコーラ。うるせえよ。絶対これから俺が買ってきて食うなよ。買ってこないじゃん、ゆうくん。そもそも確かに。ちゃんとじゃないよ。とりあえずいいわ、分かったよ。何こんなさ、かば焼き三太郎3枚食っただけでさ、そこまで言うんだったら分かりましたよ。買ってきてあげますよ。買ってきてくれるの？うん、買ってきてあげますよ。ええ。その意味楽しみに、楽しみにしてないの。うん、とりあえず俺時間ないから仕事行くんで。うん、準備してます。ああ、逆に食の恨みは怖いんで。楽しみだな。逆に食の恨みは怖いんで。違う動画を撮ろうと思ったんですけど、なんかうちの奥さんがかば焼き三太郎を食べたぐらいでぐじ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 言ってきたんで、まあ妻に言った通り、約束通りかば焼き三太郎をちょっと買いに行こうかなと思ってるんですけど、まあちょっとうちの奥さんに目にもの見せてあげようかなと思ってるんで、ちょっとこの後の動画の続きちょっと楽しみにしててください。冬といえばアイスなんで、こんな海老名サービスエリアにアイスがあると買うしかないと思って。ポッキングシャワーのレギュラー でカップで、はい、軽食系のやつも食べたいんですけど、はい、今日はこのままあるところに向かってるんで、サーティワンアイスクリームだけで我慢します。はい、はい、ということで今ですね、静岡県に来ております。静岡県の掛川市ですね。っていうのも今日ちょっと朝うちの奥さんにあんな感じで、あの私のお菓子食ったじゃねえかと、見てるか千鶴あなたに言われて、もうこっちも後に引けなくなっちゃったんで、どうにかしてでもあのかば焼き三太郎をですね用意しなきゃいけないということ でたまたま静岡で仕事で来てたら、お仕事の人がですね、結構静岡県内でも有名な駄菓子屋さんがあるって教えてくれたんで、仕事終わったんで急遽そっちの方に買いに来てるんで、早速ちょっと駄菓子屋さんの方に向かいましょう。早速ですね、今多分こちらの建物でお店の名前が横さんちっていうお店らしいです、どうやら。なんでちょっと早速行ってみましょう。いい感じに。何なんだろう、かわいい。しかもいいのかな、すごいっすよ。凛太郎さんとかも来てるみたいです。あ、こういうのを作って販売してるのかな、多分。スライムズっていう多分ものなんですかね。靴下とかも販売してる。かわいい。こんにちは。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。長いな。
まだあれですね、今かば焼き三太郎が見当たらないです。すごいですよ、あのお菓子の種類が皆さん半端じゃないです。普通の駄菓子屋さんの多分3倍ぐらいの種類があります。そうですね、めちゃめちゃ欲しいんですよ。ただ今日は探してあったー、ありました。かば焼きさん2枚ゲットしたんですけど、これじゃ確実にちょっと足りないんで、ちょっと在庫あと何枚あるか聞きに行きましょう。すいません、はい。あのちょっと今日このかば焼き三太郎を買いに来たんですけど、はい、これってあっちに2枚しかなかったんですけど、はいはい、まだ在庫ってあったりしますか？あります。でちょっとある分欲しいです。あ、そんなにどうしたんですか、そんなに。いや、あの今日ちょっとうちの、はい、奥さんの大切なかば焼き三太郎を、はい、三太郎を僕が食べちゃったんですよ。それは大変ですね。あ、それは早く買って届けなきゃですね。そうなんですよ、それでちょっと数枚買ってもちょっとつまんないんで、はい、大量に買ってって、はい、すごいですね。ちょっとびっくりさせようかなと思ってるんで。おー、在庫あります。全て買います。はい、はい、そんなに。はい、ちなみにどれぐらい？1200枚あります。あ、本当ですか？あ、全部買います。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。で、あとちょっともう一点聞きたいんですけど、はい、ちょっとこれ置いていいですか？はい、どうぞ。あの、さっき入り口のところにもあったんですけど、はい、この絵って何なんですか、これ？あ、それカラフルスライムズって言って、私がデザインしたキャラクターになります。はい、あ、ご自身で描かれてるんですね。はい、はい、これすごいっすよ、皆さん、これ。これ、一応デザインとなってる モチーフみたいなのは何なんですか、これは？なんか特に何も考えず無心で描いたものがこうやって形になったんですけど。天才じゃないですか。無心で描ける方は天才ですからね。でも今思うとなんかその日の感情とか気持ちとかがそのスライムの顔に現れてるのかなって。毎回違うってことですよね。はい、1年くらいかけて描いた絵なので。でもなんかそれこそ芸能人の方とかもいらっしゃってるじゃないですか。はい、すごいなと思ってて。ありがとうございます。これってどっかであれなんですか、あのさっきあったあの靴下だったりですとか、はい、他のグッズっていうのはここのお店でしか買えない感じですか？あ、このお店以外にもオンラインショップで販売しています。そうなんですね、はい、そっちだとまたぬいぐるみとかがいろいろすごい商品のラインナップが多いですね。皆さん聞きましたか、あのオンラインショップでも売ってるみたいなんで。ぜひぜひご購入してください。もしあの今後ゆめちゃんがよければなんですけど、はい、あの僕たち今 YouTube やってるんですよ、はい、でそれのなんか洋服とかなんかいろんなのこう出したりとかもしたりするんですけど、なんかこうロゴみたいなのを一緒にこう考えてゆめちゃんにこう書いていただけたら今後嬉しいなと思ってるんですけど、はい、もしあの機会がありましたら、はい、ぜひよろしくお願いいたします。お願いします。いやでも本当天才ですよこれ。これ描けるのは。原画はもっと細かいんですけど。すいません、あの お仕事中に。あ、ありがとうございます。ありがとうございます。皆さんチェックしてみてください。お願いします。お願いします。皆さん見てください、生まれて初めてかば焼き三太郎1200枚を買うことになりました。僕ですがこんなに入ってるんですね。すごいぎっちりですね。すごいですね、これはもう普通の大人買いの量ではないですね。すごい大人買いだ、大人買い以上ですね。はい、でもまあこんだけ買ったんで、あの千鶴さん全部食べきってください。いや、すいません、ありがとうございました。ありがとうございました。いや、でも本当可愛いっすね、この箱。でもなんか、もしよろしかったらこれプレゼントなんですけど、はい、あ、受け取っていただけますか？はい、そのまさかの僕が欲しいって言ってた箱プレゼントしていただけるんですか？はい、すいません、本当に。え、皆さん、しかも、え、いいんですか？箱だけじゃなくて。本当にすいません、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。あのうちの奥さんとかと、はい、ぜひまたさせていただきます。お二人でいらっしゃってください。はい、ありました。すいません、ありがとうありがとうございました。すいません、今日はあの急に。いや、ありがとうございます。しかもあのちょっとある一種類のお菓子だけをちょっと特化して、はい、あの購入しに来たんですけど、はい、あんなにあの大量に、うん、在庫として売っていただけるとは思ってなかったので、で本当すいませんでした。はい、いや、いや、こちらこそ。でもちょっと僕初めて来て気になったんですけど、はい、ここの駄菓子屋さんというのは障害者の方が
主にこう働いてらっしゃるじゃないですか、はい、で全国でもそういった多分駄菓子屋さんっていうのは僕はこう見てきたことがなかったんで、なんかこれっていうのはどういったなんかあれなんですかね。そうですね、あのうちの親会社である、はい、まあ、株式会社リツアンってあるんですけど、はい、その、まあ、野中社長がですね、はい、まあ、障害者雇用のことも考えておりまして、はい、何をやろうかっていう話になりまして、はい、私がその時子どもたちに福祉教育ということで、はい、いろんな学校へ行って子どもたちと交流をしてる、はい、その関係で子どもといえばやはり駄菓子かなということ で、 あ、そうですね、駄菓子屋をねちょっとやってみようということで、はい、今障害を持った方が13名、はい、あの商品物を作って、はい、ここの駄菓子屋で売ってるようなそんな感じです。そうなんですね、うん、この他になんか活動とかってされてらっしゃるんですか。そうですね、駄菓子の少年野球大会があるんですけど、はい、その、 あのスポンサーということで、はい、大会があるたびに駄菓子をプレゼントしたり、まあ、それが一つで、あと年に1回、はい、あのプロ野球日本ハムファイターズが、はいはい、その試合にやはり子どもたちを招待、はい、無料で招待したり、まあ、そういう形、はい、活動もしています。駄菓子をなかなか買いに来れない、はい、あの障害を持った方たちがおりますので、はい、こちらから出向いて、はい、駄菓子を持ってってそこの場所で子どもたちに買ってもらうような活動なんかもしてます。こちらのですね、横さん家で、横さん家の横さん、はい、代表でこう率先して皆さんでこう活動されているところのことなので、はい、またですね、はい、あのインターネットとかそういうところからでも、はい、それこそゆめちゃんが作っているものだったりですとかいろいろとチェックできると思いますので、そちら概要欄の方に貼っておくんで、ぜひぜひ皆さんご覧くださいませ。こんにちは。あ、こんにちは。こんにちは。こんにちは。ゆうきさんが来るって聞いた。あ、本当ですか。ちょっと見ないです。あ、もうぜひぜひ。はい、おいしそう。少しかっこいい。若いっすね。いや、全員中3ですね。あ、全員中3なんですか。はい、この角掛川市の中学校ですか。はい、そうです。近くの市が市中、中学校3年生って言うともう受験じゃないんですか。僕たち今ぐらい私立受験なんであと3週間後、もう3週間があるんですけど、僕なんて中学中卒なんで全然偉そうに言えないんですけど、やっぱ続けることっていうのが多分本当にすごく定番ではあるんですけど一番大切なことなのかなって思うんで、何事も自分がやりたいのであればそれに向かって多分続けた方がいいですね。あれでもそれこそあれですか、ブレイキングダウンとかめっちゃ見ましたね、ファンで。あ、本当ですか。今日もさっきまで見てました。で、マジですか。最近見試合を、まあ、今回ちょっとセブンはわけあって出ないんですけど、まあ、またもし出る機会があったら本当に応援してください。応援します。はい、ありがとうございます。おいおいおい、千鶴さんよ、え、たったかば焼き三太郎三枚食ったぐらいでさ、ガタガタ文句言いやがってよ。おかげで、こんだけ、うん、まだ下の段もあるからね、千鶴ちゃん、こんだけ買ってくからね、3枚ぐらいでガタガタ言わないように。これから毎日1200枚あるから、まあ1日10枚ずつ食べても相当持つから、絶対毎日食べろよ。3枚の恨みは逆に怖いからな、食べろよ。じゃあ今から帰るんで待ってろ。はい、ということで静岡から帰ってきたんですけども、今日はですね、ちょっと僕の妻がですねお出かけしてて、もうちょっとしたら多分帰ってくるとは思うんですけども、まあ、その前にもう今の段階でかば焼き三太郎さんを部屋にセットしました。なんで妻が帰ってくるタイミングとともに皆様にもかば焼き三太郎が今どんな状態になってるのかっていうのをお見せしたいと思いますので、楽しみにしてください。おかえりえ、おかえりなさい。何いや、のれんですよ。いらっしゃいませ、かば焼き三太郎屋へようこそ。買って
来るか言ってたけど。いやいや、買ってきてくれ買ってきてくれって言ってたじゃないですか、教場に買ってこいって。やば。何枚買ったの？何枚って、そりゃ数えてみていいじゃないや。でも不可能でしょ、これ。何をびっくりしてるんですか、そんなに。え？だって。え？だって。何？これはちょっと、やりすぎじゃない。これ1枚ずつ貼ったの？貼りましたよ。すごいね。めっちゃ時間かかったわ。でも言葉が出ない。すごい。1枚ずつ取って食べるの。当たり前じゃない。当たり前じゃん。ちゃんと、ちゃんとこっちは生活のことも考えてるから、充電器のとこもちゃんと開けてるんだよ。めっちゃ綺麗に貼られてんじゃん。キッチンにも貼られてんじゃん。そうですよ。これはでもちょっと危ないけどね。いやもう料理しながら食べれるから。それはそうだけどさ。だって、ここだってあれじゃん。行ってきますっていう時に1枚取って出かけていいんだから。すぐには食べられるけど。そうなの？これはちょっとすごいやりすぎ。責任を持って食べてくださいね、ちゃんと。私が買ってきてって言ったのは3枚だけですけど。知りませんよ。3枚買ってきてとは言われてませんよ。責任取って全部食べてくださいね、これ。はい。やば。この枚数。頼みますよ。これはちょっと嬉しいけどね。でしょ。うん。まあ、ちょっとそこにね、まだお話があるから座ってくださいよ。はい。はい、ということで今ね、とりあえずかば焼きさんとろはあなたにプレゼントしたとして、で今日はさ、ちょっとこれをねプレゼントでもらってきたのよ、プラス、今日静岡行ってたじゃん、それで今回このかば焼きさんとろさんをこんだけ買った駄菓子屋さんがあったの、横さんちっていう駄菓子屋さんなんだけど、そこ駄菓子屋さん自体が、まあ、障害者の方が働いてる駄菓子屋さんなんだけど、この箱すごくない？めっちゃ可愛い。そう、すごいでしょ、でこれ16歳のね、ゆめちゃんっていう子が書いてるの、あ、そうなんだ。そう、めっちゃ可愛い。俺とチーにプレゼントっていうことで、すごいんですよ、これステッカーと、あと洋服。すごい可愛い。可愛いでしょ、刺繍だ。刺繍でいいね、プレゼントしてくれたんで。いいんですか、ありがとうございます。そう。ありがとうございます。ダメ出しでお礼をね。はい、ありがとうございます。こんないっぱい入ってるお菓子の詰め合わせ。おー、いいね。でしょ？駄菓子大好きだからめちゃめちゃ嬉しい。そう、きなこ棒。きなこ棒も入ってるし。ここはシガレット。ここはシガレット入ってるし、いろんなの入ってる。いいね。でしょ？これだけね、たくさんのお土産をね、いただいてしまったわけなんですよ。で、あとまあ他に、仕事で行った、まあ、今日動画ではないんだけど、おしゃれなワインバーとかもあったから、まあ、ちょっとプライベートで行った時に行ってみましょうよ。はい。どう、腹減った？ちょっと入ってる。はい。え？ありがとうございます。ほら。意外でしょ？すぐ取れんじゃん。そうだ。うまっ。どうですか？最高？本当にうまい。かば焼きさん、太郎なんだ。うち、かば焼き三太郎だと思った。俺も。これはですね、嬉しい。嬉しいでしょ？いやまあじゃあ、ということで、まあ、喜んで。喜んでくれたんで。いや、まあそうですね。では、皆さんありがとうございました。貼っていただいたんですけど、頑張って。我が家にはね、猫ちゃんもワンちゃんもいるんで、申し訳ないんですけど、剥がしていただいて。今からなう。それね、今もまたさっき落ちたみたいなさ、感じになっちゃってるから、食べられちゃったら困っちゃうね。わかりました。ということで、インパクトは大でしたよ。僕の苦労は水の泡で終わりました。はい、静岡で今日いろいろとプレゼントしていただいた横さんちの皆様、ありがとうございます、はい、
お仕事でいろいろとよくしていただいた皆様本当にありがとうございます。ありがとうございます。はい、またね、うん、プライベートで静岡行った際はよろしくお願いいたします、うん、お願いします。はい、それではありがとうございました。ありがとうございます。皆さんいつもご視聴いただきありがとうございます。後藤祐樹という個人チャンネルの方で本気でキャンプ場を作っています。これからも動画たくさん投稿していくので、ぜひぜひ個人チャンネルの方の登録もよろしくお願いいたします。